作るの？ほら久しぶりこれあの買い取り持ってきたんですけど、ほら毎度 OK です。ちょっと査定してもらっていいですか？はい家に持ってきとるが、わかります？マサヤさん、さすがサッサン、いいの持ってくるなちょっと期待できそうやな、買い取り。これやばいっすね。これタコを買ってもらわんと。そうですね、ちょっとベタイチーマンティー。いいね。マサヤさん、ロックティー好きやから。いやいや、もう結構これもちょっと頑張るよ。頑張ってきます。タコつけてくれます。あとジュエリーですね。おお、またいいの。インディアンジュエリーを。いいな。じゃあちょっと、じゃあ、はい、これを記入してもらってもいいかな。はい。じゃあ査定タックお願いしますね。任せなさい。サッサン、できたよあ、できました。いやー、A の持ってきたな、サッサン。ありがとうございます。まずこれが505の、うん、ポケット裏シングルのタイプで、うん、いいね。色はまあ4割残りぐらいとはいえ、うん、もう色落ちも縦落ちがすごい絡んで、うん、素晴らしいジーパンじゃなって思います。まあ、ちょっと残念な部分で言えばこういうリペアがちょっと両サイドにあるんで、結構こう最近よくあるロールアップした後にここに肩がついてここが破ける、うんうんうん、正解っすね。いや正解っすねバレたよね、やっぱりそういうのは。それはもうすぐバレる。すぐバレるよな。でまぁ、あ、ちょっと505たまに耳がついとったりするのがあるんだけど、ちょっと耳がついてないのがちょっと残念。まぁ、あ、ついとったらもうより一層漏れとったんだけど、はいはい、じゃあこれでいくらぐらい？これでなんと15,000円。しっかり取るっすね。いいっすね。しっかり。え、じゃあこれ耳ついとったの？何ぼで買ってる？耳ついとって、この、まあこれサイズもウエスト30ぐらいだから、はいはい、耳がついとったら、プラ1。もう、うん、じゃあ25,000ぐらい。プラ1近く。いくかな。まあでもこれでも十分っすよね、15,000。うん。耳がつくと、いや十分。でも結構頑張ってる方かな。で、次が、この、ローリングストーンズ。あ、いいっすね。バンティー好きの頑張るって言っとったの、うん、いやもうこれはやっぱりその、はい、ローリングストーンズの中でも結構有名どころの、うん、まあスチールホイールズ、うんうん、で結構単録をもうこれめちゃめちゃ種類がある中でも、うん、結構ベーシックでこの単録がドーンっていうこのデカさは結構やっぱその一般受けもすごいするし、うんうん、でなおかつまあ89年の僕の生まれ年のあのサインまで入ってそこにいるで、なおかつ、うん、程度がかなりピンピンなんで。ちなみにこれいくらですか？これはなんと4,000円です。マジ結構いくっすね、ほんまに、うん、T シャツで4,000円でって言ったらかなりいいっすよね、ほんとに。もうなんとかストリート持っていくよりはええなブラインドは10円とかそういうの絶対ないんで。あ、10円とかない、ね、絶対ない、まあでもオリジナルやからこそそこをしっかり取れる。そりゃもう10円とかキロで買うとかは絶対しない、うんうんうん、あ、よかった。一個一個ちゃんと査定していきますんでいや次はじゃあそう、ちょっと俺ジュエリー好きで。ジュエリー、そう、ジュエリー。さすがで、これまたええやつなんですね。いや、ええの持ってきて、また、うん、あの俺が持ったのと一緒ブルース・モーガン。あ、そうっすね。でも俺が持ったのよりもシルバーもごついし、うん、これはもう立派な。しかも裏にちゃんと彫ってる、うん、あ、そういうとこもね、ちゃんと。やっぱなんか裏にまで力を入れるっていうのは、うん、なかなかねしにくいところだから、うん、シルバーもごついし、これは立派なインディアンジュエリーやなと思うんで、うん、これはもう結構頑張って12,000円で。あ、ありがとうございます。いいよね、モーガンにやっぱつくんすね、うんうん、そりゃブルース・モーガン。タオちゃんもちょっと持ってきた方がいいよな。持ってきましょうか、僕もね。次回はこんだけ高くで買ってもらえるんなら持ってきます。いいの持ってきてな、はい、とも、うん、じゃあこんな感じでちょっと合計の査定金額をちょっと出すんで、じゃあ31,000円。こんな感じでどうかな、さっさん。あ、全然いいっす。いいっす。お願いします。じゃあさっさん、免許証をちょっとコピーさせてもらうから、はいはい。また写りがええな
じゃあちょっとコピー取ってくれ。はい、お願いします。はい、はい、じゃあさっさん、ありがとう、コピーできた。はい、ありがとうございます。で、さっさん、こういう明細とかいるかな。あ、僕、いらないです。あ、いらない。はい、オッケーです。じゃあ、すぐ3万1000円用意する。はい、お願いします。現金ですぐもらえるんですね。当たり前よ。はい、どうぞ、さっさん。はい、あ、ありがとうございます。うわ、めっちゃいいっすね。僕もこういうのやってきました。いいね。まあ、じゃあ次、新しいヴィンテージ買ってよ。あ、また次は、ナオトが持ってきて。まだ持ってきます。いいの期待してますわ。いや、サッサンもかなりええもん。まだまだ眠っとる。サッサンは何も眠っとるんだろうな。いや、スウェット80万円だよ。おいおい、次はじゃあもうすげえスウェット持ってきてもらうと。スウェット売って車でも買おうか。あらあら、ありがとうございます。また、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、はい。まずは古着屋プライウッドで検索してもらって、上の方にベースのショップがあるので、それをタップしてください。そうするとうちのホームページというかベースのショップですね、つながるんで、インスタグラムの部分をタップしてもらうと、インスタグラムと一緒に上の方に買取のいろいろが載ってますので、そこで買取実績だったり買取の流れ、買取 Q&A などが見れます。利用規約もあるので、こちらもよく読んでから買取の申し込みの方よろしくお願いします。真ん中に買取申し込みのボタンがあるので、そこを押してもらうとこういう画面に飛ぶので、こちらの申し込みフォームより名前、住所、メールアドレス、電話番号を記入の上、この下にある送信ボタンを押してもらうと、プライウッドの方から入力いただいたメールアドレスに返信させていただきますので、そちらの内容をご確認の上、買取査定希望アイテムの写真をお送りください。写真にて確認後、買取可能な可能性のある場合、詳細な査定を行うために買取アイテムを当店宛てに送っていただきます。以上がウェブからの申し込みの流れになります。皆さんの買取お待ちしております。